はい、皆さんこんにちは、つつみです。今回の動画では、2021年の最新版 LINE 公式アカウント管理画面を使いまして、LINE の友達追加方法についてお話をしていきたいと思います。まず最初に一点注意点なんですけれども、この LINE 友達追加広告を使うには、認証済みアカウントにする必要があります。認証済みアカウントがどんなアカウントがなれるかっていうのは、また別途ですね、LINE 社の利用規約等をご覧いただければと思うんですけれども、一点注意なのが、例えばこう利用規約に反するようなアカウントで認証済みの申請をしてしまうと、よく言うんですが、アカウントがバンされてしまうということがありますので、認証済みアカウントにする際は、必ず利用規約をよくお読みの上やっていただくといいかなと思います。よろしければですね、概要欄にまた、利用規約について、はい、掲示をしておきますので、そこからチェックの上ですね、しっかり認証済みアカウントにしていただいて、友達追加広告を出稿していただければと思います。それでは今回は特にこの友達追加広告の出稿方法なんですけれども、この動画を撮っているですね、少し前に実はかなり変わりました。2021年の7月6日に LINE 広告の出稿方法が変わりまして、かなり細かいことができるようになっていますので、しっかり見ていくようにしましょう。それではターゲット、予算、クリエイティブ、確認というふうにありますけれども、まずは誰に広告を配信するのかというのを設定していきます。当然のことながら、この友達追加広告というのは、LINE 公式アカウントのお友達を簡単に集めることができる広告になります。じゃあ、当然ですね、自社のターゲットになる人に関して広告を出稿していくわけなんですけれども、じゃあ、例えばですね、うちの妻がやっているサロンニューミーというサロンがあります。美容サロンです。これは愛知県の名古屋市に店舗を構えているものなんですけれども、具体的には20代とか30代の、若い女性に対してこうファッションのコンサルティングとかメイクレッスンをやっているような、そういう女性向けの美容サロンになります。パーソナルカラーとかね、そういう診断もやってますね。じゃあ、そこに対して男性に対してかけていっても良くないよねっていうことになるので、当然例えば女性っていうふうにターゲットを絞っていくわけですね。で年齢は、これまあ65歳以上とかっていうくくりもいけますし、この今回のターゲットのように、じゃあ20代から一旦39、20から39っていうふうにするっていうこともできます。今回は店舗を持っていますので、じゃあ愛知県の名古屋市っていうふうにしたいなという場合は、このターゲットの地域を選定することになります。では、例えばですね、このように地域を選択する場合だと、このように、じゃあ愛知県、っていうふうにやってもいいですし、愛知県の全域じゃなくて名古屋市だけでいいなと思ったら、このように愛知県名古屋市というふうに設定をすることもできます。ただ、ここで見た通り、あまりターゲットを狭くしすぎると、推定オーディエンスサイズ、28万人っていうのが出てますけれども、かなり狭いっていうふうになってしまいますね。極端に狭くしすぎてしまうと、友達追加単価っていうのがね、一人当たり獲得する単価っていうのが上がってしまうので、ここはできるだけ範囲を広めた方がいいというのはありますね。なので今回の場合だと、愛知県名古屋市だったら最高なんだけれども、別に愛知県全域から結構来てくれるしなっていうことであれば、このように100万人サイズまでになりましたので、こういうふうに設定をすることも可能ですね。で興味関心、これも例えば、絞ればですね、当然その興味関心を持っている人に対して訴求をすることができるんですけれども、あまりにたくさん絞りすぎると逆効果、友達追加単価が上がってしまうというさっきのようになってしまうので、ここは後ほど見ていくですね、この友達追加のパフォーマンスと比べていくようなものになります。それでは予算を設定していくことになりますけれども、1日の予算が今回は、じゃあ例えば最小だと2000円ということになりますね。最大だと結構使えて5万円ということもありますけれども、じゃあ1日とりあえず2000円ぐらいでいいかなみたいな感じで設定をしましょう。で総予算に関してはこちら。手動で設定するとか、上限額に設定する。上限っていうのは月20万円まで出向ができますので、当然20万っていうことになりますね。で手動の場合は、当然これ総予算を例えば5万円とか1万円とかっていうふうに変えることができますので、これ今書いてあるんですけど、1万から20万円の幅で設定をすることができますから、じゃあ例えば総予算を1万円、1日の予算を2000円にすると、約5日間友達追加広告が流れるようなイメージになりますね。でこの時なんですけれども、1日の推定パフォーマンスということで、大体4600人から1万4000人の方にリーチをして、大体友達の追加の数が7人から23人だよというのが、これ、出てくるようになりますね。じゃあ、例えば、マックスだと、23名ぐらい追加される可能性が今回だとあるよねっていうことなんですけれども、この時、2000÷23をしてもらうと、1人当たりの友達追加単価が、約いくらになりますかね。ちょっともう一回やってみましょうか。2000÷23なので、87円ぐらいですね。
で対して、まあ、あんまりこう振るわなかった時は286円ぐらいかなっていうところが出てますので、まあ、大体これぐらいの金額で収まるよっていうところになります。ちなみに、まあ、これも私いくつか LINE 広告を今出稿してますけれども、大体まあ平均的には150円ぐらいで集まるのかなっていうところありますので、まあ、その近辺の数字であれば、まあ、正しいということになります。これがあまりにも300円とか400円とかかけ離れた数字が出てしまうと、まあ、ちょっとやっぱりこうターゲットが狭すぎるよねっていうところにも、なってくるのかなというふうに思います。では今回は例えばじゃあ1日あたりの予算はじゃあそうですね5000円ぐらいにしときましょうか。で総予算を一旦10万という形で、まあ、約20日間出向されて1日あたり5000円ということなので、まあ、この程度でやっていきたいなというふうに思います。はい、詳細設定のところなんですけれども、友達追加あたりの上限予算、これは設定しないっていうのが推奨ってありますし、まあ、設定するっていうことであれば、じゃあ350円以上、まあ、かかる場合は友達追加されませんよっていうこのね、設定をすることもできます。まあ、75円とかでもね、設定ができるんですけれども、逆に75円以下で友達集めることができるかっていうと、なかなか難しかったりするので、私もこれは設定しないで全然いいのかなというふうに思います。まあ、どうしてもこの金額以下で集めたいよっていう人は、設定をしてもいいかなと思いますが、友達が集まらない可能性もありますので、まあ、設定しないをお勧めしたいなと思います。では続きましてクリエイティブの設定なんですけれども、今回はちょっとまあテストなのでね、実際には関係ない画像が出てしまっていますけれども、どこに何が出るかというのをちょっと見ていきたいなと思います。まずタイトル。タイトルってここに入れると、まあ、ここに出てきますね。で、この LINE 広告っていうのは大きく分けて2パターンあるんですけれども、このようにデカデカと出るところと、このようにまあ横中のですね、まあ、ちっちゃいサイズで出るところがあります。で、具体的にはどういうところに LINE 広告が出稿されるのかなというと、例えば LINE のタイムラインとかね、それから LINE ニュースとか、それからまあ LINE のトークルームの一番上とかにこのサイズでね、出てくるのを見たことがある方多いと思うんですけれども、まあ、そういった主にはそういったところに出てきます。はい、で説明文、これも説明文は75文字まで入るんですけれども、実際ここに説明文がこうガーッと入れてやると、あ、ガーッと出ないな。はい、ガーッと出てきます。で、お分かりのように、この大きいサイズの場合は説明文っていうのが出るんですね。逆にちっちゃいサイズの場合はタイトルしか出ません。なので、タイトルがいかに重要か、そして写真がいかに重要かっていうところが分かってもらえるかなと思います。ちなみになんですけれども、どういうクリエイティブを作ったらいいかっていうのは、別でこの LINE 社さんが解説をしてくれているページがここに出ていますので、そこを読んでから実際にやってみるといいのかなというふうに思いますね。まあ、例えばあまりごちゃごちゃしすぎて、まあ、文字とか入れてもね、もちろんいいんですけれども、文字入れすぎはね、あまり良くないよとかっていうのがいろいろ書いてあります。まあ、ここにも書いてありますよね。はい。じゃあ正方形と長方形っていうのがありますけれども、こちら長方形の場合だと少しこんなサイズで横長になったりします。正方形のこうね、推奨サイズはここ、長方形の推奨サイズはここっていうふうに、これまたピクセル表示もされていますので、そこに合わせていただけるといいかなと思います。そしてこのボタンっていうのは友達追加っていうのは変わりませんので、こちらで見ていただければなと思います。はい、では今回は、ちょっと仮にですね、この正方形っていう形で次へが押せないな。ちょっとどっかでエラーが出てますね。どっかでエラーが出てるので、ちょっと次へが押せないんですけれども、まあ、実際、これが写真がアップロードされてないからですね。ちょっともう一回アップロードしてみたいなというふうに思います。はい。じゃあ今回はちょっとテストでこちらをアップロードさせていただきます。はい。少し時間がかかりますけれども、このアップロードが終わったら、これ実際次へって押せますね。で、確認なんですけれども、最後にターゲット、予算、そしてクリエイティブが間違いないかって思ったら、これで審査を申請っていうふうに押していただくと、まあ、実際に審査が始まるよということになります。まあ、実際にですね、審査の期間っていうのはその時々によってまちまちなんですけれども、まあ、早ければ1日2日で全然すぐ承認されてしまいますし、やっぱり友達追加広告の出稿数が多いと、まあ1週間とかかかってしまう場合もあるかなとは思います。これちょっとまあその時々によって全然違いますので、ぜひですね、一回試してもらって、どのくらい審査に時間かかるのかなっていうのを試してもらうといいかなと思います。はい。すみません、ちょっと先ほど言い忘れたんですけれども、このターゲットのところですね、ターゲットのところで、先ほどは、地域で選定をしましたけれども、範囲でですね、選定をすることも可能になります。で、こちらですね、半径を設定というところがありまして、こちらなんですけれども、例えばですね、ピンモードにして、じゃあ、名古屋から半径10キロで設定したいなと思った場合は、
このようにですね、まあ、この地域から半径10キロ、例えばまあこれ100キロとかでもできるわけですね。まあ、100キロはできないか、50キロという形で設定をすることもできます。あ、ちょっと今10キロのものでしたね。ピンモードで、じゃあ例えば、これですね、まあ、ピンだと適当な位置になってしまう可能性があるので、具体的にこう愛知県名古屋市みたいな感じでこう記入をしていただいて、ちょっともう一回やってみましょうか。愛知県名古屋市というふうに設定すると、これ愛知県名古屋市のところにピンが止まって、ここで、まあ、30キロとかって言ってね、やることもできます。はい。で、まあ、この辺もこういう感じでサイズ変更もできたりしますし、で、一回ちょっと保存して、これ今、愛知県の名古屋市の10キロっていうふうになりましたけれども、じゃあ愛知県の名古屋市と、じゃあ岐阜県にも半径、岐阜県からの半径でもやりたいなと。まあ、複数地域でやりたい場合は、このようにですね、この愛知県名古屋市と岐阜県のこの地域から10キロみたいな感じで、このようにダブルでやることもできますので、この辺の、まあ、ちょっとなかなか操作最初慣れないかもしれないですけれども、このピン止めでね、半径でぜひ、LINE 広告を出稿することもできますので、ちょっと補足というところでございました。はい。ということで、今回は、まあ、簡単ではありましたけれども、LINE 友達追加広告の出稿方法についてお伝えをしていきました。まあ、この広告ですね、Facebook 広告とか Instagram 広告に比べてもかなり、簡単で、誰でも出稿しやすいっていうメリットがありますし、友達も簡単に集まりやすいっていうところがありますので、ぜひ最初に試していただければと思います。で、どんな風にこの広告の費用対効果を上げていったらいいかとか、どんなクリエイティブがまあ訴求するのかっていうのは、別途ですね、有料にはなりますけれども、コンサルティングだったり、出稿の代行なんかも私たちで行っておりますので、ぜひ興味のある方は概要欄から問い合わせていただいてもすごく嬉しく思います。はい、ということで今回は LINE 広告についてお届けしていきましたが、こちらの動画が少しでも参考になったよという方は、ぜひ YouTube のチャンネル登録や動画のグッドボタンを押していただければすごく幸いです。またこんなテーマで話してほしいなっていうところがありましたら、 YouTube のコメント欄からコメントもどしどしお待ちをしております。それでは今回もここまでご視聴いただきまして本当に本当にありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。